寒い。いや寒いね。やっぱ冬の海は寒さが違うよな。車から出たらさすがに答えるわ。いやなんとなく分かってたけどさ、ここまで寒いと思わなかった。いやほら海ってさ、夏のイメージじゃん。海自体はいつもここにあって一年中何も変わらないはずなのに、夏以外は見向きもされない。ダイビングとかさ、サーフィンとか、そういう特定の人しか来ない場所じゃん。いやだからってわけじゃないけど、冬の海ってどんな感じなんだろうなって思ってさ。でも夏の海とは違って荒々しいっていうか、なんか別の世界に吸い込まれそう。ちょっと怖い感じもするな。なんか波の音もたくましいっていうか、なんかさざ波って感じじゃなくて、もっと力強い感じ。え、わかんない。まあ俺の感じ方なんだろうな。それでさ、これこれ、ここでお前としたいことがあってさ、ほらこれじゃーん、花火。こないだ部屋の片付けしてたらさ、見つけたんだ。夏にみんなでやった花火の残り。いやこのまま捨てるのもどうかなと思って、だったらお前としようかなって。あ、そう、ん、そう、ここで夏にもしたじゃん、この海で。え、寒いからやだ。いやそこまででもねえだろ。まだ日落ちてそんなに時間経ってないし、そこまで寒くないって。じゃあとりあえずこれ、はい、俺のマフラーと、よいしょ、はい、カイロ、ちょっとだけ俺のわがままに付き合ってよな。ありがとう。じゃあこれとこれどっちがいい？うん、じゃあ火つけるよ。ちょっと風あるな。もうちょっと俺の方寄って。近づいた方が寒くないしな。大丈夫かな、つくかな。よいしょ、うん、あ、ついたついた。おお、綺麗じゃん、すごい。俺のもつけよう。あ、ついたついた。うん。なんだろう、空気が綺麗だからかな。なんか花火もやけに鮮やかな感じしない？え？しない？そうかな。まあいいけど。あー、もう消えちゃうよ。なあ、もう一本取って。サンキュー。あー、これも綺麗だ。うん、よいしょ。でもう一本つけて、ほら見て、二本持ち。すげえすげえ。ほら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 、ん、子供みたい。悪かったな。でもなんかちょっとテンション上がんない？いや、そう言ってるお前もなんかちょっと楽しそうだけど。だろ？案外楽しくない？寒さもちょっとだけ忘れそうじゃない？案外冬の海ですら花火も悪くないかもね。あ、これ最後かも。最後といえば、はい、線香花火。今同時だったな。はい、はい、これ。もっと近づいて。なんか夏の花火ってさ、
どことなく物悲しさっつうか、そういうのあるけど、冬の花火って、ちょっとあったかい気がしない？明るい光のせいかな。はい、じゃあ火つけるよ。なんだろう、このオレンジ色の優しい光って妙な安心感あるよな。ああ、こら、何俺の腕触ってんだよ。落ちちゃうだろ。だから、ああほら、もう何笑ってんだよ。ほらほらほら、待てこら、待て、お前のも落としてやる。逃げんな。あ、捕まえた。あ、ああ、落ちたじゃないだろ。先に仕掛けてきたのお前だからな。落ちちゃったね。あ、手冷たくなっちゃったな。体も、ごめん。俺のわがままに付き合わせて。あ、雨？あ、違う。雪だよ、雪。ああ、花火に気取られてたらめっちゃ寒くなってきたな。ああ、やば。風邪ひきそう。ああ、やばやばやば。雪降ってきたし、そろそろ車戻ろっか。早く帰んないと。お前ん家まで送れなくなりそう。え、いい？泊まってく？分かった。明日の朝、二人で雪景色見られるかな？